はい、よろしくお願いします。今回は数三の因関数の導関数についてやっていきます。で、問題は3問ありますので、まず一回ね、動画止めていただいて、ぜひチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり、不安な問題があれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？では、早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず、因関数っていう言葉がね、突然出てきましたんで、まあ、因関数何かっていうところなんですけど、まあ、因関数に関しては、f の、まあ、xy イコール0みたいな。つまり、まあ、式の中に、こう、x とか y が両方入っちゃってるやつ。こういう、まあ、全部そうですよね。これが因関数って言います。で、それに比べて、今までずっと y イコール、まあ、fx の形ですよね。まあ、ここはいろんな形がありましたけど、y イコールほにゃらら x みたいな感じで表された式のことを、これを陽関数って言います。まあ、太陽のようで陽関数ですね。まあ、この区別がありますんで、これはま、言葉なんでね、まあ、置いといてでも大丈夫なんですけど、一応頭の片隅でも置いといてください。で、何やるかっていうと、求めたいのは dydx です。これを求めたいと。で、dydx っていうのは、y を x で微分した時に出てくるもの。つまり、これ x と y、二つの式、あと二つの文字を使ってるんですけど、x で微分していきます。これを y で微分してしまうと、x を y で微分した dxdy が出てきてしまうので、趣旨と合わなくなります。だから x で微分すると。で、基本的にこのタイプはね、途中式書かされないと思うんですけど、まあ一番だけちょっと意識していきましょうか。で、まあ、もし途中式書かされるんだったら、二つ文字があるからね、x で微分すると、ちゃんと x で俺は微分したんだよ、私はしたんだよってことがわかるように。まあ微分するとって書いて、で、4x2 乗に関しては普通に x で微分します。x2 乗が 2x になるんで、約分すると2分の x になる。で、次ですね。y2 乗を x で微分するのは、まず y2 乗を普通にただの文字だと思って微分してください。そうすると 2y ですよね。2y。ただし、文字が違うわけですよ。y を x で微分してるので、その時に、dy、dx が出現します。ここにね。で、右辺は1なんで、微分すると0になると。で、あとはこれをまとめます。まあ、丁寧にやるんだったら、2y,dy,dx、イコール、マイナス2分の x と。で、結局、これイコール、dy,dx イコールにしたいんで、y が邪魔なんですよね。で、両辺 2y で割るんですけど、途中式を書かされるんだったら、文字で割ってるので、一応ね、y が not イコール0。の時と一言ね、入れてあげて、で、dydx。はい。ごめん、ぶつけた。イコール、2y で割るので、マイナス、4y 分の、x となって、これで終了となります。まあ、やることはね、x で微分するだけっていう話なんですけど、まあ、こんな感じでやってみてください。はい、じゃあ2番ですね。まず、ルート x、まあ、全体 x で微分するので、まあ、いつもね、ちゃんとやるんだったら、x が2分の1乗だからってやるんですけど、もうそろそろね、もう、ルート x はこうだろってもう、ツッコミが入りそうなので、これもう覚えちゃってください。ルート x は、微分すると、2ルート x 分の1ですね。2ルート x 分の1。まあ、ちゃんとやると、こうなってるんで、肩の2分の1が出てきます。で、次数が1下がるんで、マイナス2分の1乗になります。マイナス2分の1乗っていうのは、分母に来たルート x 分の1なので、こうなりますよっていう流れなんですが、まあ、覚えちゃって構わないです。で、次、ルート y ですね。ルート y もさっきと同じように、まず普通に、まあ、x だと思ってと言ったらおかしいですけど、普通に何も意識せずに微分します。だから、2ルート y 分の1ですね。ただし、それに、y を x で微分したから dydx がくっつきますよと。で、右辺は0です。こうなります。で、あとはもうこれをね、同じようにまとめましょう。これはまあ1行挟まなくていいですね。もう答え言っちゃいましょう。こいつを右辺に持っていき、まあマイナスになってますけど、そこに、両辺2ルート y か、をかけるので、マイナス忘れたね。マイナス、ルート x 分のルート y なんでくっつけちゃいましょうか。ルート、x 分の y となって、これで終了となります。で、3番ですね。まあ、3番ちょっとね、項が多いんで、まあ、めんどくさく感じるんですけど、同じようにやっていってください。では、両辺、x で微分すると、ここですね。まず、これは普通に微分して、
6x。で、ここですね、ちょっとめんどくさいのが、これまあ 5xy なんで、まあ5は置いときましょうか。かっこ。xy。これはまあ、積の微分になってるから、微分してそのまんまができます。微分してそのまんま。x 微分するとなくなるっていうか1になるので、そのまんまは y ですね。これだけ。足すことの x そのまんまで y を微分。y を微分すると、まあ y はね、普通に微分したら1なんですが、y を x で微分してるので、それに dy、dx がくっついてきます。こうやって。いいかな？さあ、右ちょっとしくずったな。ごめん、ちょっと下行きますね。プラス 3y2 乗を微分すると、まず普通に文字だと思って微分すると 6y になりますと。ただし、y を x で微分しているので、dy、dx がここにも出てくる。で、イコール、こちら0ですね。だからさっきと違って dy、dx が2箇所出てきます。で、これしたらどうするかっていうと、dy、dx がくっついている項とくっついてない項にまとめましょう。で、まず、これは5を配って 5y です。で、6x と 5y に関しては、まあ、あえて括弧でくくりますから。ちょっとわかりやすいようにね。普通、あの、しなくていいですからね。これが、ま、dy, dx がくっついてない方の項です。で、足すことの、ここが 5x, dy, dx と 6y がいるんで、まあ、5x プラス 6y の dy, dx イコール0と、こうなります。で、あとはね、まあ、dy, dx イコールにしたいので、これ、右辺に持っていくと、マイナスがくっつきますけど、こうね、まあ、こう持っていけると。で、両辺、これで割ると。まあ、割るときにね、これがノットイコール0って書いたらいいんですけど、まあ、今回途中式と意識してないので、このまま行ってしまうと、こうなって、まあ、マイナス前に出しちゃっていいですかね。マイナス、これで割ってるので、5x プラス 6y 分の 6x プラス5y と、なって、これで終了となります。なので、全体的にやっていることは、まあ、両辺を x で微分しましょうと。で、y を微分したときに dy dx が出現しますので、それが出てきたら、じゃあ dy dx イコールになるように、まあ、式を整理して、答えを求める感じでやってみてください。では、今回はね、数三の因関数の同関数についてやらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。